変わって大阪です。徳島県石井町にある川の堤防上の国有地を町議会議員らが長年にわたって不法占拠しているとして市民オンブズマンが管理している県に対して監査請求を行いました。問題の土地は石井町の伊尾野川の堤防上にある幅およそ2メートル、長さおよそ60メートルの国有地です。監査請求によりますと、この土地は山根由美子町議会議員の自宅に隣接していて、管理している県には無断で庭や駐車場として使用しているということです。取材に対して山根議員の家族は、30数年前から植木を植え、砂利などを敷いて使用していた、公有地であることは知っていたと話しています。市民オンブズマンは他にも徳島市内にある市の所有地が25台分の駐車場として特定の社団法人などに不法占拠されているとして、明け渡しと使用料の徴収などを求めています。